Hi, it's Lily. Happy Friday! 皆さんお元気ですか？ How are you today? 皆さん紅葉楽しんでますか？私は楽しんでます。毎日ウォーキングする公園の木がちょうど紅葉していて、葉っぱの色の変化をいつも楽しんでます。すごく綺麗です。毎日忙しいと思いますが、1時間でも紅葉を楽しむ時間を作れば、体と心がものすごくリラックスできると思います。大変おすすめです。では今日はアメリカの文化や習慣についてお話ししたいと思っております。皆さんはアメリカに行くとカルチャーショックを受けたり驚いたりすることってありますか？何回行ってもなかなか慣れないアメリカの習慣などありますか？実は私は結構あります。皆さんご存知のように私はアメリカ人ですが、日本で生まれそのまま日本で育ちました。多分5、6年ぐらいしか実際にアメリカに住んだことはありません。大人になった今でもだいたい3年に1回ぐらいしかアメリカに行きません。そんなにしょっちゅう行かないため、アメリカに行くとびっくりすることや不思議に思うことが結構あります。タイトルの通り、今回はアメリカに行くときびっくりしてしまうことやカルチャーショックを受けることについて話していきたいと思っております。いろんな角度から楽しくアメリカの文化や習慣について考えていきましょう。最初に私自身がアメリカ人と接している時に驚くことやびっくりすることについて話そう。とってもフレンドリーなアメリカ人が多いことにいつも驚きます。もちろん何回もアメリカに行っているので、多くのアメリカ人はすごくフレンドリーだということは分かっています。しかし毎回アメリカに行くと改めてそれに気づかされます。散歩中に突然誰かに How's it going? と話しかけられたり、買い物を終えてレジでお金を払っている時、店員さんが自分のプライベートな話をし始めたりするのは結構アメリカでは普通のことです。私自身はそこまでオープンではなく、いろんな人に自分から話しかけるのは苦手です。アメリカ人のそういうところはすごく好きですし、見習いたいなって思いますが、やっぱりアメリカに毎回行ったばかりの時は、知らない人に急に履いてる靴かわいいね、どこで買ったの？とか、最近寒いよね、明日雪降るらしいよとかって聞かれたり言われると、そうですねと最初は驚いちゃいます。長くアメリカにいれば慣れますが、アメリカに行くたび最初の数週間は反応に少し戸惑ってしまったり驚いてしまいます。皆さんはいかがですか？アメリカ人のそういうところに驚くことってありますか？もう一つ毎回驚くのはアメリカ人の声の大きさです。アメリカ人の声は本当に大きいですね。もちろん人によりますが、大きい声の人はいつもボリュームマックス。買い物中でもバスや電車に乗っていても、多くのアメリカ人は周りをあまり気にせず、場所関係なく大きい声で話します。もちろん全員のアメリカ人はしませんが、結構プライベートの内容でも気にせず大きい声で話す人もいます。みんなに聞こえてるよ、ここでそれ言っていいの？子供も聞こえてるよって思うことも結構あります。大きい声は全く気にならないですし、エンターテインメントとして聞くのが大好きなので全然いいんですが、アメリカに行くたびアメリカ人の声大きいって思います。私の声も日本人と比べたらかなり大きい方ですので、出かけるときは大きい声出さないように気をつけないといけません。そんな私でさえアメリカ人の声でっかって思うので、日本人の皆さんもいかがですか？やっぱりアメリカ人の声大きいって思いますか？ぜひ教えてください。もう一つ毎回驚くっていうか違和感を感じるのは、アメリカの文化に上下関係があまりないところです。年齢や立場関係なく下の名前で呼び合ったり、フレンドリーに話すところがとってもアメリカンスタイルだと思います。もちろんそれがアメリカでは普通だということは頭では分かってるんですが、日本での普段の生活で敬語を使ったり相手の立場を意識していると、アメリカに行くたび毎回頭のリセットをしないといけません。日本とアメリカのこういうところは真逆ですね。
アメリカでは名字ではなく下の名前を言った方が親しみを感じる場合が多いですが、30歳になった今でもやっぱり私はなかなかそれになれないですね。リリー今アメリカにいるよと意識しないと、ついついミスターとかミセスって言ってしまいます。皆さんはいかがですか？アメリカ人と接している時、どんなことに驚きますか？ぜひ教えてください。次はアメリカの家について話そう。日本のほとんどの皆さんも一緒だと思いますが、アメリカの土足文化が本当に慣れないですし、毎回アメリカに行くとカルチャーショックを受けます。どんなに長くアメリカにいても土足で家に入るのは慣れないですね。一番苦手なのは靴を履いたままカーペットとかの上に歩く時です。毎回少し罪悪感みたいなのを感じます。本当に靴脱がなくていいの？汚いよと思いながら歩きます。何歳になってもこの気持ちは多分変わらないと思います。以前アメリカの土足文化について動画作ったので、もっと詳しく知りたい方はぜひ見てみてください。ここにリンクが出るようにしておきます。長くアメリカに住んでいる方はいかがですか？アメリカの土足文化に慣れましたか？それとも靴脱ぎたくなりますか？ぜひ教えてください。アメリカの家で毎回驚くもう一つのことは、アメリカの家の照明の暗さです。特に新築でない場合、多くのアメリカの家はリビングやベッドルームなどの天井にシーリングライトがない家が多いです。フロアライトやデスクライトを部屋の隅に点々と置いてある場合が多いので、夜になると家が薄暗いです。寝る前だったらいいですが、まだ起きて宿題をしたり仕事をしたりしたい場合は、なんかやる気が出ないっていうか、眠くなるっていうか、やっぱりなかなかその薄暗さにはなれないです。アメリカ人が好む照明の色もちょっと日本とは違う気がします。勝手にこう思ってるだけかもしれませんが、アメリカ人は少しオレンジっぽい色のライトを好むと思います。その反面、日本では少し青がかった色を好むと思います。皆さんもそう感じたことってありますか？私だけかな？ぜひ意見お聞かせください。アメリカのトイレにも毎回最初はちょっとカルチャーショックを受けます。あんなに家が広いのに、なぜお風呂と同じ部屋にトイレがあるんだろうってやっぱりアメリカに行くたび思います。一人暮らしだったらいいかもしれませんが、家族や大人数と住んでいるとトイレが別々の方が助かる場合があります。子供の時に住んでいた一箇所の家はトイレ確か一つしかなく、夜になると家族のみんながシャワーを浴びるタイミングとかトイレに行くタイミングを確認し合った覚えがあります。誰かがシャワーを浴びていてトイレに行けないっていうことがしょっちゅうありましたね。アメリカのトイレは土足で家に入るより慣れやすいと思いますが、アメリカに久しぶりに行くときは違和感を感じます。毎日ホテルにいる気分になりますね。またいつか日本とアメリカのお風呂の違いについての動画も作る予定です。楽しみにしててください。皆さんはいかがですか？アメリカの家のどういうところに驚きますか？ぜひ教えてください。先ほど家の中について話したので、次は家の外について話そう。アメリカのすべてのものはビッグサイズですね。日本にずっと住んでいるので、効率のいいものやコンパクトなものに慣れています。無駄に大きいアメリカのお店、駐車場、車、食べ物などなどに毎回衝撃を受けます。子供の頃から何回もアメリカに行ったり来たりしているので、例えばアメリカのドリンクの L サイズの大きさというイメージは頭の中でははっきりあります。でもアメリカに行くと毎回こんなに大きかったっけと驚きます。もしかしたら年々大きくなっているだけかもしれませんが、本当にあのサイズはドリンクっていうよりももうバケツですよね。本当にアメリカンサイズはビッグサイズですよね。食べ物とか飲み物だけではなく、とにかく車も道も全部大きいですよね。本当に毎回アメリカに行くとき驚くものが多くあるので、次にアメリカに行くときは必ず全部動画にしていきたいと思っております。いろいろ落ち着いたら一緒に行きましょう。
日本とアメリカの治安の違いにもいつも驚きます。もちろんアメリカの場所にもよるんですが、日本と比べたらアメリカは治安が悪いところが本当に多いです。最近のアメリカのニュースを見てると皆さんもわかると思いますが、アメリカは日本とは別世界です。子供の頃、ニューヨークシティから15分のところに住んだこともありますし、今アメリカに行くたび家族会にシカゴに行きます。特に街の方に近づくと日本とどれだけ違うのかがわかります。女性だからっていうのももちろんあるかもしれませんが、本当に一人で歩くのが怖い時があります。昼間でも。特にアメリカの都会にいる時は日本とのギャップを感じます。ここの通りはいいけど、隣のここの通りは危ないっていうところが当たり前のようにあります。皆さんはいかがですか？アメリカに行くと日本との安全性のギャップを感じたりしますか？アメリカにいた時怖いなって思ったことってありますか？ぜひ教えてください。次はショッピング中に毎回驚くことについて話そう。アメリカの接客に毎回驚きます。アメリカの接客スタイルは本当に日本とは真逆です。自由っていうか適当っていうか、本当に日本と違いますね。例えば列ができていても誰も急がないですし、皆さんのんびりお仕事してます。日本のスタイルに慣れてると本当に毎回驚きます。場所にもお店にもよるんですけど、時々お店がちょうど開いた時に行ったら店員さんが普通に朝ごはん済ませてるのを見かけたりします。一番驚いたのはレジで店員さんがシリアル食べてるのを見た時です。それは本当に驚きましたね。本当にアメリカは自由の国だって思いました。まあもちろんあんだけ接客が自由だったら買い物してるこっち側も気を使わなくても全然いいので、そういう意味では楽ですね。でも日本ではありえないですね。日本とアメリカのこういう接客の違いを楽しみながら買い物するのが好きです。結構楽しいです。皆さんもありえない接客ストーリーなどがありましたら、ぜひコメント欄でお聞かせください。購入する前、買い物中に食品を食べるアメリカ人にもいつも驚きます。本当にやっていいかどうかわかりませんが、レジでお金を払う前に買う予定の飲み物や食べ物を食べるアメリカ人がいます。特に多いのは子供ですが、大人もジュースを普通に飲みながら買い物をしたりします。もちろんレジでお金を払うときに開けた容器を店員に渡して食べた分もちゃんと払いますが、日本ではこれはありえないですよね。これをアメリカで見かけるたび、いつも一瞬何匹って思ってしまいます。こういうのって本当にアメリカらしいですね。皆さんはいかがですか？買い物している時にアメリカ人のどういう行動に驚きますか？ぜひ皆さんの実体験などお聞かせください。Anyway、そんな感じです。アメリカに長く住めば今日ご紹介したものはすぐに慣れるかもしれませんが、日本やアメリカに行ったり来たりするとやっぱりこういう文化や習慣の違いにびっくりします。まだまだご紹介できるものがたくさんありますが、動画が長くなりすぎてもあれなので、今日はとりあえずここまでにしましょう。この動画のパート2を見たい方はぜひコメントで教えてください。時間がある時にまたこのような実体験の動画を作りたいと思います。ここまで見てくださりありがとうございます。いつも Hello Lily の動画を見てくださりありがとうございます。素敵な一日をお過ごしください。I hope you have a wonderful day. See you next time. Goodbye.